もしゴリラに生まれ変わったら、ゴリラの恋愛事情編、シルバーバックと呼ばれる一頭のオスと複数のメスとその子供たちで群れを作ります。オスはハーレム状態でウハウハです。メスは嫉妬したらキリがありません。必死にメンタルを保ちましょう。オスは胸を叩くドラミングで群れを守ったり、メスに求愛をアピールします。ドラミングは2キロ先まで聞こえる爆音です。近くにいるときは耳を塞ぎましょう。ゴリラは求愛行動で強さや繁殖能力を示すために糞を投げることがあります。オスは罪悪感を振り切って思いっきり投げつけましょう。メスは甘んじて受け止めましょう。